男性が SM マニアだったんです。驚きましたわ。いきなり脱がされて、ロープで縛り上げられて、蒸して叩かれたりしたのですもん。鞭でぶたれる痛さより、あんなことをして喜ぶ男性がいることを知った驚きの方が大きかった。縛られて、鞭で打たれて、快感はなかったかって。冗談じゃありませんわ。最初の体験で快感を得る女性はごく少ないと言われているのに、あんなことをされて快感が湧くわけないじゃありませんか。恐ろしさと恥ずかしさと悔しさでずっと泣き続けていました。でも興奮が収まった後の彼は、今までのことが嘘みたいに優しい人になってしまうのです。ごめんね、ごめんねと何度も繰り返しながら、肌についた縄の跡を冷たいタオルで冷やしてくれたりしましたわ。すると女っておかしなものですわね。今まで彼に受けたひどい仕打ちのことなんかすっかり忘れてしまって、甘え泣きしてしまうのですから。それで彼がそんなに喜ぶのなら、 SM プレイの相手になりきれるよう努力しようかな、なんて考えるのですわ。女って好きな人に好きなことをさせてあげたいと思うと、少々の辛さは我慢できるものなんですね。それが女のマゾヒズムというものじゃないでしょうか。